こんにちは。転売アカデミー、堀秀夫です。今日は Amazon で DVD を販売する際のですね、注意点というか、出品許可についてお話しします。今までは出せてたんですけど、やっぱ物の特性上ですね、コピー商品とか非常に多いんで、販売に許可が必要なように変わってます。で、こういうね、販売許可、出品できないってとこでね、調べてみるとこういう、解説文ヘルプにたどり着くんですけど、内容はですね、まず出品許可を申請するのに、ホリデーシーズンみたいなね、ホリデーシーズンみたいだってかほぼ一緒ですね。1%、以下のオーダー欠陥レート、悪い評価をもらったり、あるいは取り消したりね、チャージバックだの、そういうのが1%以下であること、それからこっちから、キャンセルしたのが2.5%以下であるということ、それから、キャンセル、発送の遅れがですね、4%以下であること、この条件をクリアしていると、Amazon に出品許可の申請をできます。で、出品許可するのに必要なものがですね、仕入れ先、これを報告します。それから販売している数量、これは適当に決めればいいです。そして、英文で書いた請求書か、あるいは発注書、ね、それらを3通以上必要になります。DVD とかね、CD、ブルーレイなんかで、稼げる商品が分かっている方は、チャレンジしてみてください。そもそも、ね、あんまり詳しくないという方にはおすすめではないです。返品率は非常に高いです。ビデオ、DVD はね、リージョンコードが違いますんで、分かってて買われても、見られた後に、見れないと言って返品される例が結構多いです。それからブルーレイね、日本語しかなくて分かんないと、ね、それは分かりきってるんですけど、英語字幕とか吹き替えがないから分かんないと言って返品されることがあります。利益率は十分取って、自信がないときは、あるいは絶大な自信があるとき以外は、ご相談ください。以上、転売アカデミー、堀秀夫でした。